古来より日本人はあらゆるものに神が宿るとする多神教を信仰していたため、身の回りの道具や自然に対し畏敬の念を抱いてきました。妖怪はそうした日本人たちの潜在意識にある漠然とした恐怖心が生み出した存在です。そんな妖怪たちは現在でも日本のカルチャーと深く関わり、漫画やアニメ、芝居などに登場しています。現在日本には1500を超える妖怪が存在すると言われていますが、この動画ではそんな妖怪たちの中から最強最悪と謳われた妖怪を6体厳選し、詳しく紹介したいと思います。身の毛もよだつ妖怪たちの伝説、ぜひ最後までご覧ください。ヤマタノオロチ。太古の昔、出雲の国に住み、人々を恐怖に陥れた伝説の怪物、ヤマタノオロチ。ギリシャ神話のヒュドラ、インド神話のナーガなど、大蛇にまつわる怪物は世界各国に存在しますが、いずれも英雄の前に立ちはだかる最強の敵として描かれており、大いなる力の象徴と言われています。ヤマタノオロチは、日本神話に登場する英雄神、スサノオノミコトの手によって討伐されますが、最後には、スサノオノミコトに対し、草薙の剣を与える場面があり、ヤマタノオロチが強大な力を持っていたことが描かれています。そんなヤマタノオロチには、何度も転生を繰り返し、草薙の剣を取り返そうとしていたという言い伝えが存在します。ヤマタノオロチが最後に転生した人物と言われているのが、平の清盛の孫、安徳天皇です。安徳天皇は、壇の浦の戦いに敗れた後、三種の神器と共に入水し、わずか8歳という若さでこの世を去ります。この時、三種の神器のうち、草薙の剣だけが見つけ出すことができなかったことから、安徳天皇は、ヤマタノオロチの生まれ変わりで、剣と共に海底に沈み、竜神になったと言い伝えられています。九尾の狐。日本を乗っ取ろうとした伝説の妖狐、九尾の狐。古来より妖狐は女に化け、人間の男を惑わす妖怪と言われています。そんな妖狐の中でも、9本の尾を持つ狐には、3つの国を股にかけて、国を滅ぼそうとした伝説が存在します。九尾の狐はもともと、古代インドのある王子をたぶらかして、1000人の部下の首を切らせた王女に化けていたそうです。しかし、狐の姿を見られたことで、仏敵として追われる身となり、中国に渡りました。すると九尾の狐はここでも美女に化け、王をそそのかして国を滅亡させてしまいます。勢いづいた九尾の狐は今度は日本にやってきて、体から光を放つほどの絶世の美女に化けます。そんなある日、当時の上皇が病に苦しみ、陰陽師に占ってもらうと、絶世の美女の仕業とわかり、その女が九尾の狐であることを見破ります。九尾の狐は急いで都から逃れようとしましたが、矢の名手によって退治されてしまいました。しかし、九尾の狐の怨念はその地に残り、毒気を発する石、殺生石となったと言われています。この石は、後に抗争によって浄化されますが、今でも栃木県の那須町という場所に残っています。酒呑童子。室町時代の書物、おとぎ草子に登場する伝説の鬼、酒呑童子。日本の歴史において、鬼は悪しき者の象徴とされていますが、鬼の頂点に君臨していたとされる酒呑童子は、日本の妖怪史上最強の鬼と言われています。そんな酒呑童子には、伝説の武将、源頼光による討伐伝説が存在します。平安時代中期、京の都では、暴風や雷雨といった悪天候の日に、多くの男女が行方不明になるという怪奇事件が相次いでいました。これを恐れた時の権力者は、平安一の陰陽師、安倍の生命に対し原因を探るよう命じます。生命は、丹波の国、大江山に住む鬼神、酒呑童子の仕業だ、と告げ、源頼光に討伐を依頼しました。頼光は、大江山の奥に進み、鬼の住処を発見します。そして彼は、酒呑童子に対し、体の自由を奪う毒が入った酒をこっそりと飲ませ、眠ってしまったところを狙って、その首を切り落としました。ですが、酒呑童子は首だけになっても、宙を舞って頼光に襲いかかり、彼の眼球を噛みちぎった後、やがて力尽きたと言います。以来、頼光の刀には、童子切安綱という異名が付けられ、日本刀の中でも最高傑作と呼ぶにふさわしい5つの刀、天下五剣の一つに数えられています。大向かで、藤原の秀里を一躍有名にした伝説の妖怪、大向かで、この妖怪は、太平記や
今昔物語の中で大蛇の天敵として描かれることが多く、竜と同等の力を持った怪物と言われていました。ですが、そんなオオムカデをたった一人で倒した人物、藤原秀里によるオオムカデ退治の伝説は、怪談の中ではあまりにも有名な話となっています。秀里は平将門の乱にて将門を討ち取るほどの剣の実力者で、怖いもの知らずとして有名でした。ある日、秀里が湖に架けられた橋を渡ろうとすると、約60メートルもの大蛇が横たわっていましたが、秀里は恐れることなく、その大蛇を踏んづけて橋を渡ったそうです。それを見ていた湖の竜神は、彼の目の前に現れ、こう言いました。あなたほど勇敢な男は見たことがありません。今私には長年争っている宿敵がおります。もしよろしければ、その敵を討ち取ってはくれませんか。秀里は、これを二つ返事で了承しました。彼は、普通の人が扱うものよりも、ずっと長い弓矢を用意し、敵が現れるのを待ちました。夜になると、ものすごい雷雨とともに、巨大なムカデの化け物が姿を現します。しかし、秀里は、これに動揺する素振りを一切見せず、たった三本の矢で、大ムカデの頭を射抜き、退治することに成功しました。竜神は、これに大層喜び、様々な褒美を与えました。その褒美の一つに、米が無限に出てくる俵が贈られ、これにちなんでこの物語は、俵遠田物語と呼ばれています。大天狗。赤い顔に高い鼻、ハウチワを持って神通力を使う妖怪、大天狗。天狗はこの世に恨みを残して亡くなった人間の生まれ変わりと言われており、大天狗はそうした人間の中でも高貴な貴族や僧侶の生まれ変わりとされています。そして日本史に残る三大怨霊の一人、崇徳天皇は大天狗となった人物として有名です。平安時代末期、崇徳天皇は貴族同士の内部抗争に敗れ、流罪に遭いました。流罪先で彼は、せめて来世では救われたいとの一心で、写経を行い、それを京の寺に収めてほしいと朝廷に頼みましたが、これを断られてしまいます。この対応に激怒した崇徳天皇は、自分の舌を噛み切り、その地を炭代わりにし、写経の最後にこう綴りました。私が地獄に身を投げる代わりに、日本国に災いが起きますように、と。それから崇徳天皇は8年間、髪も切らず、髭も剃らずと、まるで天狗のような姿となり、亡くなってしまいます。そして、太平記の中には、崇徳天皇が亡くなってすぐ、朝廷に大天狗の妖怪が突如姿を現したと記されています。大天狗は、毒の息で、都に疫病を流行らせ、多くの貴族を病気や死に追い込みます。また、平安京に火を放ち、大火事を起こしたそうです。この事件は、崇徳天皇が亡くなってすぐだったため、人々は、崇徳天皇の怨霊が大天狗となったのだと信じ、彼の魂を鎮めるため、国家を挙げて追善供養が行われたそうです。三本五郎左衛門。最後を締めくくるのは、怪異の親玉として名高い、三本五郎左衛門です。この妖怪には、恐ろしい逸話こそありませんが、それが逆に不気味な雰囲気を醸し出す妖怪です。といっても、江戸時代に記された伊能物解け録には、この妖怪の真の恐ろしさが垣間見えるシーンが存在します。江戸時代のある日、三本五郎左衛門は、真の悪五郎という大妖怪と、どっちが先に100人の人間を驚かせることができるかという、なんとも微笑ましい勝負をしていました。五郎左衛門は、武士の格好に化け、次々と人間を驚かし、ポイントを稼いでいました。そんな中、平太郎という少年に出会うのですが、五郎左衛門がいくら脅かしても、この少年は全く驚きませんでした。五郎左衛門は平太郎の肝の据わりように感心し、ついに褒美をやることにしました。後日、五郎左衛門は平太郎の家に大量の妖怪を引き連れてやってきました。五郎左衛門は褒美をやると、すぐに帰る準備をします。その時です。五郎左衛門が妖怪たちの担いでいたカゴに入ると、そのカゴから巨大なケムクジャラの足が飛び出してきました。平太郎はこの巨大な足こそが三本五郎左衛門の真の姿だと悟り、大層驚いたという話です。ちなみに、この物語に登場する三本五郎左衛門のライバル、真の悪五郎も魔物を引き連れる棟梁と言われ、魔王に匹敵する力を持っていたと言われています。いかがだったでしょうか？ここで選んだ妖怪たちは、あくまでも個人的見解によるものですので、異論はもちろん認めます。また、もし紹介してほしい妖怪がいましたら、
コメント欄にぜひ書いてください。機会がありましたら別の動画にして紹介したいと思います。以上で終了となります。いつも動画を見ていただきありがとうございます。これからも動画投稿を頑張ります。よかったらチャンネル登録で応援のほどよろしくお願いします。それでは良い一日を。